小粋の本山拓実と言います。佐世保で着物を縫っています。和裁師になったきっかけは、まあもともとうちの親が和裁師で、それを継ぐっていう選択肢しかなかったんで、弟子入りに東京に行きました。着物ってやつも反物で売られてるじゃないですか。でそれをまあ反物を着物に作り上げるっていうことですね。今の着物の形になってるのは江戸時代からと言われてるんですけど、ね、自分の着物を自分で縫う。でまあ男の人は縫わないんで、女の人が大体もうね、反物から着物を作ってっていうのが、もうそれが日本人のですね、普通の服装だったからですね。だったんですけども、まあ徐々にそういうプロが出てきて、仕立てをするプロっていうのが出てきて、でその頃からもう男の人がもう職業としてまあ、お武家さんの着物とかそういうのをずっと作っていったのが多分始まりだと思いますけどね。もともとはうちの親父は船の設計図師で、でおふくろが和裁を東京で習ってて、でまあ佐世保に入ってきて、で自分でもうとにかく和裁が好きだったみたいですね。それでもう教室を開いて、で教え出してっていう流れですね。でだんだんそれを会社にして、で大きくなってきたので、親父が仕事を辞めて、もう二人でもうそれ一本でするっていうのをやっていったみたいですね。でそれが私がちょうど生まれた年に開校したみたいです。やっぱり日本古来のものっていうのはやっぱり自分も何でもそうですけどね、ちょっとやっぱり落ち着くなというところですね。まあ若い時はですね、やっぱりもうその今流行りの方が良かったんですけど、好きだったんですけど、なんかもうこの年になったらですね、もうなんかそんなに儲かる商売じゃないですけど、まあ和裁やってて良かったかなと思います。まず最初地の師という作業があって、着物を地詰めするですね。熱で着物をまずもうなるだけ縮めるだけ縮めて、絹というのは熱で縮みますので、で縮めて、で仕立てやすいように着物をまずまあ剣断とかそういうのもしながら見て落ち着かせると。でそれから太刀ですね。で太刀というのはまあ一本の反物を着物の各まあ袖とか襟とか奥身とか身頃とかありますけど、でそういうのを太刀分ける。でそれからヘラ付けという文字です。でヘラ付けはまあ自分が縫うところの印をこれを使って印をつけて、それからもう縫い始めます、ね。まあ修行時代というか一番油が乗ってる時ですね、が1日に1枚は乗ってました。だんだん弟子たちに教える立場になって、あまり縫わないですよ。でそれとあとまあ年もあるでしょうけど、だんだんやっぱりそれが2日になって3日になって、だいたい今もう3日から4日ぐらい。まあとにかく一番なんかお客さんがこう着やすいような仕立てをしたいと、見た目も綺麗で、あと風合いをちょっと大切にしてます。もう決めるところはブチッと決めて、
あとは柔らかくするとか柔らかくするというところをちょっと心がけてます、うん、どうしてもこうここら辺にシワが入るっていうのもあるし、まとった時に見た目がちょっとスーッとこうバーッとこう広がる感じじゃなくて、こうスーッとこう来た時に綺麗に見えるのをちょっとやっぱりそこら辺をちょっと気がけて、その寸法を見ながら、うん、でお客さんの体型をイメージしながら塗ってます。まあ一番はその立ちミスしないでしっかりその寸法に仕上げるというのが一番なんですけど、まあ何でもそうなんですけども、こう洋服でもこう見た目でここはもうちょっとゆったりめに作ってやった方が着やすいんじゃないかなとかっていうのは、その何でもそうですけど見た時に思いますね。まあ時代劇でも見ててもこの仕立てはとかちょっといまいちかなっていうのもやっぱりパッと見た目で分かる。日本の伝統文化を、まあ、自分はこう引き継いで、でまた伝えていってるのかなというのはありますけどね。まあどうしてもやっぱり少ないですけどね。で、なるべく多くの人に、まあ、知ってもらいたくはありますね。こういう形で着物ができてるっていうのはですね。はい、そうですね。もう私もうね、ある程度年なんで、でまあ息子たちが今一生懸命もう和裁という仕事を分かってくれててやってますんで、もうそれに託すっていうだけですね。とにかくその和裁っていう職業をもう増やすということは多分もうちょっとね厳しいのかもしれないですけど、それをもうなるだけ残していってもらいたいっていうのはあります、はい、もう完全に日本からなくなってしまうのじゃなくて、でまあやっぱり今海外縫製とかがもうほとんどが 90% 以上が海外縫製、着物を作る上で海外縫製が多いんで、まあね、そのもうちょっとまあできれば日本でしか今着物は着られてないわけなんで、それは日本人で作りましょうよと、それは思います。やっぱりまあそれが一番よね、うん、寂しかよね。ねえ、もうねえ、その和裁っていう職業をその少しでもね、もうちょっとみんなに知ってもらって、まあもう知らない人がほとんどだと思うんですよね。こうやって着物を作ってるっていうのはですね。だから、まあ増えることはないでしょうけど、もう少しでも和裁師っていう職業があるっていうことだけでもですね、まあ伝えるっていうか、ちゃんとまあ着物はミシンでバーッと縫って多分皆さん思ってると思うんですけど、まあそこ手縫いであるというこだわりで、そういう職業があるっていうことだけはずっとね100年後も残っていってもらいたいなとは思います。ありがとうございます。以上です。はい。